7レース東日本1両戦2を1着で勝ち上がりました新澤京選手です。一応おめでとうございます。ありがとうございます。スタートなんですけど、スタート争い結構あったと思うんですけど、あのはどうですか。まあ少し際どかったですけど、しっかり前取れたので、ここからうまく組み立てられたと思います。選手が、まあ、切りに来たところ、まあ、引っ張られてそのまま最後押し切られましたけども、状態はもう上向いてますか。そうですね、あんまりいい仕上がりで入れなかったんですけど、まあ走ってみればなかなか仕上がってるなっていう感じでした。今度は全体的に先行選手が残ってるなっていう印象があるんですけど、走ってみてバンクとかはどうですか。やっぱり軽いですね、まあ、風もバックが追い風ですし、先行有利な風なので、まあ、そういうところが、まあ、先行選手に有利に働いてるとは思います。前県日のインタビューでは力を出し切りたいというふうに言ってましたけども、まあ、昨日と今日では出し切ったという感じですか。そうですね、出し切れてますね、はい。昨年の宮原は7着4着で、まあ、ギリギリで二次予選に行かれて、今回はもうピンピンで、まあ、これ青龍賞も決まったと思うんですけど、そこはすごいでかいですか。まあ、でかいです。明日も休みの日程ですし、うまくスケジュール管理もできてますから、まあ、これからしっかり崩さずに、はい、行きたいなと思います。まあ、この後は、まあ、明日も含めてですけども、セッティングとかではなくてもケアを中心にっていう感じになりそうですか。そうですね、まあ、もう少しセッティング欲しいですけど、まあ、今の状態が悪くないので、まあ、いじるか少し考えてから、はい、いじろうと思います。では、青龍賞その後に向けて意気込みをよろしくお願いします。これからもしっかり先行で頑張ります。よろしくお願いします。